と回送列車となります。お客様のご乗車にはなりません。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。終点金沢、終点金沢です。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようご注意ください。ホーム上階段5号車、エレベーター6号車、エスカレーターは7号車付近にございます。お玉と定員のお客様、ルームは9号車付近です。金沢駅改札口の前は大変狭くなっております。降りられるお客様はあらかじめ必要な切符、乗車券、特急券ご準備の上、1回改札口までお越しください。お乗り換えのご案内をいたします。この先引き続き北陸新幹線富山長野方面ご乗車のお客様、21時35分発秋坂590号長野行き、階段を降りて向かい側11番乗り場からの発車です。なお秋坂590号は本日上陸より先終点長野までの各駅に参ります最終の列車です。ご乗車のお客様はお乗り遅れのないようにご注意ください。21時35分発秋坂590号長野行きご乗車のお客様は階段を降りて向かい側11番乗り場までお越しください。長野線間で石原鉄道で津軽線のお客様